どうもこんにちは、ドクトレーナー翔吾です。今日はね、皆さん、しつけ教室、トレーニング教室、行ったこと、ごめんなさい、トレーニング教室行ったことありますかっていうことですね。まあ、ない方も、いたり、ある方もいるとは思うんですけども、特にね、今ワンちゃんを飼ってらっしゃる方、もしくは、飼おうと思ってる、ね、方もそうだし、まだ今飼ったばっかりだよって方もいると思うんですけど、今回はね、しつけ教室、トレーニング教室をね、利用したことない方に主にどんなことするのっていうのをめちゃくちゃ簡単にね、解説したいと思います。で、ごめんなさい、前置きを入れさせていただくと、これはね、あくまで、自分の場合はしつけ教室、トレーニング教室こんな風にしてるよっていうことなので、もしかするとね、他の場合もあるとは思いますが、ただね、自分が思うところだと、おそらくね、うち以外でも大体そこをベースでやってるのかなと思いますので、そこがね、大きく違うっていうことはあんまりないとは思うんですけども、まあ、とりあえずね、うちはこんな風にしてますよっていうのを例に挙げてやってみます。まずは、一番簡単に、お話ししちゃうと、まずね、しつけ教室、トレーニング教室って、まあ、やってると思うんですけども、主にね、どんなことをするのか、まあ、もちろんね、しつけするし、トレーニングするし、ね、経験、いろんなことやってきますよっていうことなんですけども、まずね、このトレーニング、ワンちゃんとのトレーニングって何かっていうと、これね、トレーニングは人間にとってで言うと、分かりやすく言うと、よいしょ、はい、勉強でございますね。トレーニングって聞くとね、どんなことするのって思うんですけど、主にトレーニングが指すのは、例えばね、お座りとか、伏せとか待てとかね、そういう練習になってくるかな。なので、しつけをするときとかね、そういうときにも必要になってくる、お互いのコミュニケーション、基本ベースですね、になってくるのがトレーニング。じゃあしつけって何ですかってなってくると、ルール、マナー、人に対して飛びついちゃいけませんよとか、噛んじゃいけませんよとか、そういうことを教えてくるような形になってくるとね。なので、しつけもね、非常に大事になってくるんですけども、しつけだけで教えようとすると非常に難しいので、トレーニングでね、一緒に絆を深めていきながらやっていくっていうことになってきますね。で、経験、まあ経験はそのままですよね。そのまま経験、まあいろんな人と接したりとか、いろんなワンちゃんと接したりとか、経験は経験なんですけど、これでなんとね、今は経験なんですけど、じゃん、大人になっちゃうとリハビリになりますね。慣れてもらうしかないっていうことですね。これね、もちろんね、うちにはね、5歳の息子と2歳の娘がいますね。で、自分も一緒に、例えばね、奥さんと、4人で、4人でみんなでアメリカに行ったとしますね。で、私たちみんなそうですよ、英語喋れませんね。おそらく、息子はね、物おじせずにいろんなところに行って話をしていくから、1ヶ月2ヶ月経つ頃には、向こうの言葉とこっちの言葉、多分半々でね、話すようにしていきながら、コミュニケーションを取ってやっていっちゃって、で、それはね、息子にとってはものすごくいい経験になりますよね。娘にとっては、まだね、あんまりおしゃべり自体も全然達者じゃないんで、すぐね、向こうの色に染まっちゃうのかなと思いますね。なので、もう息子や娘にとってはいい経験なんだけども、自分たちになってくるとストレスになってきますよね。慣れなきゃいけない向こうの言葉にってなってくるから、まあそれこそそう簡単には入っていかない、まあリハビリみたいな形になってきちゃうんですよね。まあ、そんな簡単に慣れていかないからね、少しストレスを感じながらでも、やってって、それに対して慣れるしかないっていうことですね。で、このいい経験な時期にいろんな経験をさせてあげるっていうことが非常に大事になってきますので、自分の中ではね、しつけトレーニングの、教室の中で一番重視しているのは、多分この経験、他の人とか他のワンちゃんに会ったりとかすることと、あとはね、トレーナーさん、もしくは、お父さんとかお母さんの、ね、指示を聞くっていう練習もいい経験になるのかなって思います。で、よくね、あるのが、このしつけ、吠えるのダメだよとか、噛んじゃダメだよって教えるルール、マナーですね。で、自分もね、よくね、しつけ教室とかに通いましたっていうお客さんとかの話を聞くと、一番多いのが、例えば、うちの子、甘噛みがすごいんです、噛むのやめさせたいんですとか、うちの子、ものすごく吠えちゃって、吠えるのどうしたらいいですかって来た時に、
ね、トレーナーさんのところに相談に行くと、ああ吠えちゃうんですね、わかりました、じゃあお座りを教えていきましょう、えってなるわけですよね。なんでお座り教えんのみたいな、うち吠えるの困ってんだよみたいなね、まず、しつけの吠えるところを例えばいきなり吠えちゃダメだよって教え方をしようとすると、当たり前ですけどぶっつけ本番でやったら成功と失敗どっちが多いと思いますかってところですよね。あ、その通り、皆さん素晴らしいですね。失敗がやっぱりかさむんですよ。で、失敗がかさむとね、人の心は折れるし、ワンちゃんもやる気なくします。なので、まずは例えばね、お座りを徹底して教えて、アイコンタクトを取って練習してきながら、他の人、他のワンちゃんがいるところで経験を積ませてあげながら、人の指示を優先だよっていうことを教えていくことによって、我慢をさせたりとかっていうことができるようになってくるみたいなね。これ面白いのは、これぐるぐる回ってる矢印があっちこっちついてますよね。これね、どっち概念かは分かんないんですけど、ずっとぐるぐる回ってる状態ですね。例えば他のワンちゃんに対して、慣れてくれるように、吠えちゃうからしつけをして、トレーニングをしてます。でトレーニングをしてる中でいろんな経験をさせていくと慣れてきます。で今度、経験して慣れてきたら、そこからトレーニングを入れていって、トレーニングの中で、あ、うまくいかないな、なんかこれ吠えちゃうなと思ったら、止めるきっかけを作ってあげたり、ダメだよっていうことを教えてあげたりしながらしつけをして、でしつけをする時も反応があんまりにも大きく出ちゃうな、あ、もうちょっと鳴らさなきゃダメかなって思ったら、さっき言ってたね、経験戻してってあげて、慣れた頃にまたこっち戻ってくるかもしれないですし、ね、もしその中で、あ、もっともっと飼い主さんとの絆をつないでいかないと、やっぱりいいダメっていうのを我慢させるとか、指示聞いてとかっていうのもまだ難しいなと思ったら、トレーニングをしていきながら、そこで経験をかけていってあげて、慣れたと思ったらもう一回リトライしていくみたいな、ね、こういう形の図になってきます、ね、なので、よくね、不思議に思う方いると思うんですけど、うちの子吠える、噛みます、困ってますって言ったのに、なんでお座りの練習、伏せの練習、待ての練習、これもねすごい大事な練習になってくるので、中にはね、なんだろう、行った瞬間になんかすぐそう言われちゃって説明がないと不安になっちゃうかなとは思うんですけども、説明がないのはもしかしたらまずいかもしれないけども、やってること自体は実際は間違ってはいないんですよね。間違ってはいない、ね、そこを本当はねしっかり押さえてってあげると、この教室自体もね、迷わないでやれるようになってくるのかなと思います。でここが面白いのが、やっていく中で一つうまくいかないときはどっちかにずらしてやってってあげるっていうことが非常に大事になってきますね。例えば本当はトレーニングしたいんだけど、例えば他のワンちゃん、他の人がいる環境で慣れてないから全然トレーニングがうまくいきませんってなったら、まずはその環境にいるだけでいいんですよね。経験を積ませてってあげる、慣れさせてあげる、慣れてきたらまたトレーニングに戻ってもいいですしね、ここぐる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 回らせてってあげると、非常にね、ワンちゃんたちも慣れていきやすいから、循環できるとね、いいのかなと思います。で、ただね、要注意なのが、この経験っていうのは積めば積むほどいいことなんですけども、このリハビリ、ある程度ね、1歳を超えてきちゃったワンちゃんになってくると、慣れてくれるのにもね、そう簡単には慣れません。なので、ここにすごく時間がかかるよっていうことを、意識してください。特にね、自分たちトレーナーさんって若い頃にワンちゃん連れてきてねってよく言うじゃないですかね、若い頃に連れてきてね。じゃあなんで若い頃がいいのかっていうと、例えばね3ヶ月4ヶ月とかの、ワンちゃんでワクチン接種終わりました、すぐ来ましたって言ったら、そしたらものすごくね覚えがいいから早い時期に来てっていうのかって、もちろんそれもあるんだけども、自分たちの言うのは、覚えがいいっていうことよりもいろんな環境に慣れやすいから、来てほしい。もしかしたら、あ、もしかすると慣らしたいからってのは一番強いかもしれないですね、うん、例えば、触ったりとか苦手なところで耳だったりとか、目だったり口だったりとか、いろんなところ慣らしてあげる、それも経験に入るから、慣らすっていうところが一番重要なんでかっていうと、後からになるとリハビリになっちゃうとすごく時間かかるから。トレーニングは何歳でもできますね。で、しつけはね時間がかかるんだけども、年を取ってもできないわけじゃありません。なので一番重要視するのはこの経験ですね。ここしっかりやってもらえると後が楽になってくるんだと思います。はい、というわけでね、すごい簡単にざっくり説明すると、
こんな形でしつけ教室、トレーニング教室行われておりますね。なので、必要性がね高いのかなとは思い、自分も若いうちって皆さんねトレーナーさんは言うんですけども、なぜ若い時に行かなきゃいけないのかとか、なぜねお座り伏せとか必要なのか、よくね芸は教えなくてもいいよって言ってくる方もいるんですけども、芸は身を助けるじゃないですけど、もう芸達者な子ほどやっぱり、できることは増えるし、行ける場所も増えるし、もうどんどんやっぱり芸が達者ってことはそれだけコミュニケーション取れるってことですからね。ぜひね、皆さんもねこれね関係ないなじゃなくって、特にねしつけ、もしくはね経験リハビリとかでね、ちょっとね行き詰まってるんです今っていう方は、ぜひ一番ジャンル的にはね失敗が少ないのがトレーニングなんですよね。吠えるのを、やめさせようと思ったら失敗たくさんしなきゃいけないですけど、お座り教えるのに失敗ってそんなにしなくていいですからね。なので、経験でいろんなところで慣らしていってあげながらトレーニングをしていって、でその中でねいい悪いを教えてあげるっていうような順番が一番うまくいくのかなと思います。ぜひ皆さんもね慌てずでいいですよ、少しずつでいいですよね。ワンちゃんの様子を見ながら、その子によってもねもちろん性格がありタイプがありますから、ちょっとずつ慌てず伝えてみてはいかがでしょうか。